久保が活躍したみたいね。だな。久保は古巣ビジャレアル戦に出場し、拍手喝采の活躍をした。今回はそんな久保が活躍したビジャレアル戦を見ていこう。ラリーが第8節では久保が所属する7位レアルソシエダと、1ポイント差で8位のビジャレアルが対戦した。1ポイント差なのね。これは負けられない。さらに、久保はかつてビジャレアルに在籍していたことと、その時と同じエメリ監督がビジャレアルを率いていることからも特別な試合となった。そうだ。その時はなかなかうまくいかなかったし、いろいろな思いがあるわよね。そんな感じで試合前から注目が集まる試合だった。その注目の試合を見ていこう。PL から中2日で行われたこの試合にも久保は2トップの一角でスタメン出場。これで4試合連続のスタメン出場ね。試合は序盤から圧倒的にレアルソシエダが支配する展開になった。23分にソシエダのメンデスが決定機を迎えるが、相手キーパーにセーブされてしまう。ビジャレアルのルジのセーブ率は確かバルセロナのテアシュテイゲンに次いでの2位なのよね。さすがって感じだった。それでも攻勢が続くレアルソシエダは31分、エリア内で久保がボールを受けると同時に振り向きざまに左足でシュート。これはディフェンスにブロックされてしまうが、惜しいシーンだったな。ここちょっと注目ポイントだったわね。左サイドからの展開だったけど、ダビド・シルバがあそこでワンタッチであのパス通すってのがまず驚きだった。だな。一瞬浮き球のクロスにするかと思ったけど、そこからワンタッチでグラウンダーのパスを久保に供給するんだもんな。あそこはシルバの視野と判断力、パスセンスの高さが見られたシーンだった。久保もあそこに走り込んでたのと、反転シュートまでがやっぱり調子いいんだなって感じたわ。すると、その直後にショートコーナーから先制点が生まれる。左サイドのショートコーナーからメリーノが浮き球のパスをメンデスに供給。抜群のタイミングで裏抜け、ボールを受けたメンデスは、キーパーの股を抜くシュートをスライディング気味に打って決めた。メリーノのパスとメンデスの抜け出しは完璧だったわね。折り返しても何人かフリーになってたし、抜け出した時点で勝負ありだったわ。メリーノはその後にあったペナルティエリア内右から走り込んだ久保にパスしてたら、あれは久保が得点してたんじゃないかとは思ったけど、あのシーンは確かにメリーノ持ちすぎって思ったな。結局はシュートブロックされたし、そして試合は後半戦に入る。後半は左サイドにポジションするようになり、51分に競り合いからボールキープ。一人をドリブルで抜き去りクロスを供給するが、ニアに飛び込んだ二人にわずかに合わなかった。ファーにはスルロットもギリギリ合わなかったのよね。惜しかった。というかワンタッチでドリブルで抜き去ったの本当にうまかったわ。あれだけで饅頭何個もいけるな。そんな中、左サイドを突破したビジャレアルのモラレスが際どいシュートを放つが、枠を外れる。まさに重戦車みたいで実況も笑ってたわね。あれは笑っちゃうな。あそこからあの重心でシュートまで持ってけるんだから。そのピンチのすぐ後、今度はシルバのスルーパスにスルロットが抜け出してキーパーと1対1になるが、決めることはできなかった。やっぱりダビド・シルバすごい。本当にそれしかない。左に久保も抜け出してたけど、スルロットを見れてそこに出せるってやっぱりすごい。お見事だったな。スルロットはシュート体勢を作るまでにディフェンスに疲れ、ループしか選択肢がなくなった。キーパーが弾いてもう一度放つが難しかったな。65分には中央フリーで持ち上がった久保のドリブル突破にたまらず、相手ディフェンスがファウル。イエローを誘発した。久保はチーム最多5回のファウルを受けたことからも、この試合でいかに厄介な存在だったかわかるな。そのファウルもらっていたフリーキックも蹴らせてもらってたし、チームでの信頼は相当なものみたいね。だな。久保は中2日で疲労があるにもかかわらず87分までプレイ。交代の際には拍手喝采を浴びていた。最後やらかして危なかったけど、疲労もあったからね。87分までプレイさせたのは信頼の高さを示してるわね。試合はこのまま1例で終了。ソシエダが勝利した。やっぱり注目は久保だよな。ドリブルが上手いとかそういったのは今更なんだけど、この試合で思ったのは、相手の嫌がること、求められていることをしっかりやるようになったことね。それに加えて守備をものすごく頑張るようになったし、守備のレベルがかなり上がってる。スタミナも見違えるようだな。アンダー世代の日本代表でいつもスタミナ切れ起こしていた時代が今は懐かしいな。つくづく思うわ。いいチームに移籍できてよかったって。試合見るたびにそう思う。ソシエダにとってもいつまでもシルバに頼るわけにはいかないし、後釜を育てる必要があるが、その心配も久保で解決できそうだ。今は守備が求められる時代になったけど、鎌田といい久保といい前線の選手が守備できると、日本代表にとってもかなりありがたいし、ワールドカップに向けて好材料よね。だな。森保監督がどう考えるかわからないが、この前線の守備力はワールドカップで間違いなくキーになるだろうな。さてと今回はビジャレアル戦の久保の活躍を見てきたがどうだっただろうか。久保の活躍で饅頭何個もいけるのがわかりました。
このチャンネルはこんな感じで日本代表選手の活躍を取り扱うので、高評価とチャンネル登録お願いします。サブチャンネルは概要欄、右上のお知らせ、エンド画面から。それではまた次回。オウミ一報。左上がおすすめ動画、下が新着動画になります。右上がこのチャンネル、下がサッカー全般を取り扱うチャンネル。また、右上のお知らせから再生リストやサブチャンネルに行けます。私の出番はないのかな？まあ、私は人気者だからな。霊夢？なんだ？この人か。また次回会いましょう。